どうも、たつみんです。今回は、月収20万円の元貧乏会社員が、1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやった5つのことを話します。今日の話、どうせ自慢話でしょと思うかもしれませんが、実は違います。副業に挑戦したけど1円も稼げなかったとか、稼ぎたいけど行動のイメージが湧かないという方の悩みを一撃で解決し、年収1000万くらいなら誰にでも余裕だなと確信できるようになる、確信をついた大事な5つのことを伝えます。動画の最後には、圧倒的なボリュームの無料プレゼントのお知らせもあります。今日の動画、稼げるイメージない、でも稼ぎたいなと思っているあなたこそ必ず最後までご覧ください。ただいやちょっと待てと、僕が月収1000万円達成したと聞いて、どうせ嘘やろ、口ではいくらでも言える、そう思われるかも。なのでこちらに証明を載せておきますが、2023年1月31日の時点で月収1931万4326円になりました。副業で10万円稼ぐのも難しそうなのに、そんな数字意味不明なんだけどとか、こんなの天才にしかできないに決まってる、そう思いましたよね。そうですよね、僕も昔は同じ気持ちでした。身内に経営者がおらず、ビジネスの美の字も知らないまま6年前に起業しましたが、ようやく会社員から独立しフリーランスで活動し始めた時、年収1000万でもこんなに難しいのに月収1000万なんて一生無理だと思ってました。しかし先ほどお伝えしたように現実にできたんですよね。他にも教材売上24時間ランキング1位を年間10回以上獲得したり、お医者さんや不動産会社の社長からマーケティングコンサルの依頼をされたりするところまで来ました。今までの総売上も 4.3 億、利益も 3.7 億を達成しています。どうやってそんな高い月収達成したのという部分が気になると思うんですが、今日の動画でそれは全て話します。とある5つのことを妥協せず徹底的にやっただけです。そして結果を出したのは僕だけじゃなく、今日教えることを実践した僕の受講生も、大沢さんは月収45万円から225万円までアップし、最終的に月収390万円達成。他にも1月の10日間で月収410万円達成された受講生もいますし、同じく受講生で主婦のマルコロさんは教材販売ランキング1位獲得、最高月収130万円、1年でツイッターフォロワー1万5000人を達成されています。正直今日伝えることをちゃんとやれば1円も稼げなかったみたいなことにはなりません。ただし誰でも簡単、たった10分でみたいな楽して稼げる怪しい方法ではなく、努力は必要です。結果が出ない人っていつまで経っても楽して稼げる方法とか、すぐに稼げる方法みたいな簡単そうなやり方に飛びつくんですよね。しかもすぐに諦める。その結果努力の方向音痴をしているので、お金がないまましんどい思いをし続けることになります。例えば副業に100時間つぎ込んだとして、正しいやり方を知った人は100万円稼いだのに、あなたは1円も稼げてない、そんなの嫌じゃないですか。頑張っても一生稼げないんですよ。そんな悲しい人と同じ道をたどりたくなければ、長い人生一瞬でいいんで正しい努力を死ぬ気でやっていきましょう。大丈夫です、僕があなたの先生になります。よくわからないビジネスで騙されるのではなく、正しい努力をして確実にあなたが理想とする人生を手に入れていきたいなら、今後投稿していく動画も死ぬほど有益なので、チャンネル登録もサクッと1秒ポチッとお願いします。では1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやったことなんですが、これです。 100% 成功させる逆算式計画術、顧客満足度マックスの商品作り、売る前に売れているファン化、寝てても稼げる仕組み作り、制約率を追うより集客数を増やす、この5つなんですが、これだけ言われてもさっぱりわからないですよね。なので今日は超深掘りして解説していきます。では1つ目の 100% 成功させる逆算式計画術ですが、え、何それとか、そもそも 100% 成功させるとか無理やろと思う方もいると思います。確かに全員は無理かもしれませんが、これはやってるかやってないだけの差で、やってる人は 100% 成功しているやり方です。あなたは自分との約束さえ破ってしまい、自己肯定感だだ下がりなんて経験したことないですか？ダイエットとか特にそうですよね。さあやるぞと決めて食事制限から始めたけど、3日後には大好きな揚げ物とかハンバーガー食べちゃったよ、誘惑に負けちゃったよみたいなのよくあると思います。ビジネスでもそんな人ばっかりです。そもそもうまくいかない人はなんとなく朝起きて、なんとなく仕事行って、なんとなく副業してるだけなんです。なのでこのなんとなくをやめるだけで成功率が爆上がりします。この逆算式計画術ですが、かなり最強です。最初に達成する数字を設定して逆算してやっていくんですが、超大事な3ステップがあります。1、達成する数字を設定する。2、逆算して一つ一つのタスクにも期限を設定する。3、逃げられないようにする。これどのステップが一番大事だと思いますか？結論、答えは3なんですけど、まずは1から解説していきます。1の達成する数字を設定なんですが、これを聞いて、なんでそんなことわざわざせなあかんねんとか、そんなことより行動やろと思った人もいるかもしれません。確かにめんどくさいですよね。けどそもそもテストで90点目指して勉強しない人って絶対に90点取れませんよね。それと一緒で、今月の売上100万円達成とか、半年後には月収300万円達成するとか、そういう数字から先に決めないと達成できないんです。でもそんな先の数字達成できる
るかわからないよと思うかもですが、逆に言えば先に数字さえ決めてしまえば達成するためには何をすればいいかとか、どんなスピード感でこなしていけばいいかみたいなのがわかるんですよね。僕がよくやってるのが Mac とか iPhone のメモ帳にその年の目標売上を書きます。今年だったら2億なので2億って書くだけ。そんなんでいいのと思うかもしれませんが、このワンアクションが大事なんです。一歩目を踏み出さないことには何も始まらないですからね。で、目標を書いたらどうしたら2億とか達成できるんだろうと考え出します。逆算すると毎月2000万円の売上があれば達成できると、もしくは平均500万円とかでも今年のどこかで大々的に商品をリリースすれば月 1.5 億とかいけるな、そしたら2億は超えられそうみたいに考えられるわけですね。そんなでかい数字言われてもわからんわと思いますよね。なので僕の起業当時のやり方を再現すると、6年前に最初やったのはメモ帳に3ヶ月で月収100万円って書くことでした。初心者の自分からしたらそもそもどうやって月収100万円いくのかわからんと思いながらの数字設定でしたが、書くことでじゃあ何をすればいいだろうと考え始められたんですね。書いたらちょっと想像できそうじゃないですか。結果目標だった3ヶ月での月収100万は達成できませんでしたが、4ヶ月目で達成し脱サラできたんです。もしここで僕がビビって3ヶ月で10万円とか書いてたら、いつまで経っても脱サラできないで結局ビジネスも諦めてたと思います。低い目標書いちゃダメなのって疑問に思うかもですが、そうなんです。ここで大事なのは達成できるかできないかのギリギリの数字設定をすることなんです。スピード感が大事ですからね。とにかくまずはご自身が達成したい数字を純粋に書いてみてください。でこのやり方は逆算式計画術なので、目標の数字を設定したら次は2の逆算して一つ一つのタスクにも期限を設定する、これをやります。どうやってやればいいのと思いますよね。さっき iPhone とかのメモ帳に目標の数字を書きましたよね。そしたらその数字を達成するには何をしていけばいいか、どんなペースでやれば目標の期限に間に合うのかを具体的に考えていきます。例えば僕がやっているコンテンツビジネスだと、売上を上げるためには大まかに情報を集めてまとめる、実践して実績を作る、商品を作る、ファンを増やす、ワクワク感を煽ってリリースという5ステップが必要です。結構やることあるなと思ったかもですが、これでもビジネスの中では超簡単な部類になります。さっきも言いましたよね、楽してもいいことないって。なのでこれくらいはちゃんとやっていきましょう。さてこれら5つのステップからやらないといけないタスクを細分化して、それぞれのタスクに期限をつけていくという感じでタスクを設定していきます。つまり1の情報を集めてまとめるに対してだったら、ビジネスに使える行動経済学を10個書き出し使い方を考える、期限は2月20日みたいに設定していくわけです。ちょっとこちらの画像を見てください。エバーグリーン用企画って書いてますよね。つまりこの時はサポートなしで長い間売り続けるコンテンツをリリースする予定を立ててるんですね。左に大タスク、そして右に小タスク、つまりそれを完成させるためのタスクを全て細分化して書いてます。例えばプレゼント動画台本とか電子書籍作成とか特典作成とかですね。めんどくせえとか、終わらせてもまだまだこれだけあるんかよと思いそうという印象かもしれませんが、こうやって書き出したらあとは一つずつゲームみたいにクリアしていくだけなので、こなしているうちに楽しくなって結局やりきることができるんですね。だからこの逆算式計画術が最強なんですね。もしあなたもがっつりタスク管理してやりたいというのであれば、僕と同じように Google スプレッドシートを使って表を作り、まだ着手していないものから着手しているもの、完了したタスクが一目でわかるようなものでタスク管理するといいですね。作り方わかんないよとか、作るのめんどくさいというあなたのために、今日の動画限定なんですが、概要欄に貼っているリンクから僕が使っている逆算式計画術設定シートをダウンロードできるようにしてますので、ぜひ使っちゃってください。受け取り方は概要欄のリンクにアクセスして LINE を友達追加するだけです。追加するとリンクが送られてきますので、コピーして使ってくださいね。話を戻してますが、この逆算式計画術をやったらめっちゃはかどりそうじゃないですか。実際めっちゃ進みます。そしてさらに成功率 100% に近づける方法があります。これ知りたくないですか。それが3の逃げられないようにするなんです。いつも3日坊主で終わっちゃうんだけど、何をすれば逃げられないようにできるのと思ったでしょう。その答えは人にタスクと期限を宣言するです。僕はさっき紹介したスプレッドシートにタスクと期限を書き込んでましたよね。そのシートの URL を身内や師匠に送って、この日までにこれをやると人に宣言したことで、やらないと信頼を失う状態を作り出しました。いや自分で地獄に足踏み入れてるやんと思うかもですが、結局これが大事なんです。人って基本的に怠け者なので、すぐ楽な方へと逃げようとします。会社員ならいつまでにこれやっとけよと指示されますよね。けど僕らは自分で管理しないといけないんです。なので適当にその日暮らしをかましてたら、どんどん堕落しちゃうんですよ。この動画を見てくれてる人でも、夏休みの宿題はいつも最終日にやってましたみたいな方いると思います。僕も同じく最終日に徹夜でやるタイプでした。でももしこの逆算式計画術をちゃんとできてたら、サクッと1週間とかで終わらせて残りは全力で遊べたのにって思います。そうだから、この逆算式計画術完成させたら人に見てもらいましょう。この人はこの日までにこれ完成させるんだな、終わらせるんだなって知ってる人を作りましょう。恥ずかしいよと思った方もいますよね。でも人
間ってマジでそれぐらい追い込まないとやらないので、ぜひ自己管理の一環としてやってみてください。 100% に近い確率でタスクが全て終わります。もう一度この逆算式計画術をおさらいすると、達成する数字を設定する、逆算して一つ一つのタスクにも期限を設定する、逃げられないようにする、この3ステップでできるんですね。で、特に3の逃げられないようにする、これが一番大事ということでしたよね。では1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやったこと2つ目なんですが、顧客満足度マックスの商品作りです。うわー、また難しそうなやつだと思いましたか？大丈夫です。お客さんに喜んでもらえる商品ってそんなに難しくなく、むしろシンプルなんです。じゃあどういう商品なんて疑問が生まれますよね。これ答えは、お客さんの人生を今よりいいものにする、もしくはお客さんを感動させるなど素敵な体験をさせるです。そうなんです。商品の価値は物にあるんじゃなく、その先の体験にあるんですね。簡単に想像できませんか？ディズニーランドに行ったら夢の世界を体験できるわけですよね。そこに価値を感じているから、あんなに人が集まるし何度も行きたくなるわけです。そんな唯一無二の体験に人はお金を払ってるんですね。そんなでかい規模のことを自分にはできねえよと思いますよね。そんなの僕も一緒でできないですけど、お客様の人生をいいものにするという体験は与えられています。なので僕もディズニーとは違った形ですが、顧客満足度の高いビジネスを展開できてるんですね。お客様からお金をいただいて、さらに辰巳さんのおかげで時間とお金の自由を手にすることができました、ありがとうございますと感謝もしていただけるんです。最高にやりがいがある仕事ですよ。この話を聞いたら、顧客満足度の高い商品の作り方知りたいですよね。まず大前提として、僕がやってるようなコンテンツ販売のビジネスにおけるいい商品とは何か、これからお教えします。どんな商品が喜ばれると思いますか？答えは、成長を体験できる商品です。あ、結局体験なのねって思いませんでした？そうなんです。現代は何にせよいい体験が求められています。ただし実はコンテンツ販売をやってる人の 7,8 割は粗悪な商品を販売してしまっています。その結果、受講生は結果が出ず1回限りのお付き合いになってしまう、そしてクレームまで出てしまうことが多いわけです。じゃあなぜ多くの人は最悪な粗悪な商品を作ってしまうのでしょうか？それはコンテンツの正しい作り方を知らないからです。正直必死で作ったとしても、正しい作り方を知らないとめちゃくちゃな内容になってしまいます。コンテンツの正しい作り方はこちらのコンテンツ作成完全成功ロードマップを見てもらえばわかります。なのでこの動画の後に見ていただきたいのですが、大まかに言えば、情報を集めてまとめる、スライドを作成して動画撮影、販売ページなどを作成してパッケージ化という感じです。じゃあなぜ多くの人は粗悪な商品を作ってしまうと思います？結論、思いついた順番で作っていくからなんです。コンテンツはスライド資料を作成して録画すればできるわけですが、スライドから作成していくと受講生の学ぶ順番がバラバラになるんですよね。つまり思いついた順に作ると、教えるべきこと、伝えるべきことがぐちゃぐちゃになって整合性の取れないコンテンツに仕上がるわけです。ということはどうなりますか？受講生は途中で学ばなくなり終了です。離脱します。その結果誰も結果を出せず、商品のいい口コミはおろか悪評まで立ってしまう可能性がありますよね。じゃあどうすればいいと思いますか？この答えは、マインドマップにノウハウをまとめてからスライド作成に入る、これだけです。これに関しても詳しくは前回の動画を見てほしいんですが、マインドマイスター、X マインドなどのツールを使って第何章とか各動画のタイトルを先に決めて、動画の台本を話し言葉で全てのノウハウを文章化して書いていく、その後にスライド作成、動画撮影と移るだけで、順番に見ていけば取り組むこと、ノウハウ全て入ってくるコンテンツが完成します。このコンテンツの作り方を変えるだけでもめちゃくちゃ満足度が変わります。ここまで聞いてコンテンツの作り方が大事なのは分かったという方も多いと思います。そしていい商品とは、顧客に成果を出させられる商品ということも分かりますよね。でもどうすれば成果を出させられるのとも思いますよね。なので顧客満足度マックスの商品、つまり顧客に成果を出させられる商品とは何かを教えていきます。顧客に成果を出させられる商品ってどんな感じだと思いますか？しっかりサポートしてくれる商品。そうです、正解です。そもそも決まって結果の出ない商品の特徴があって、それが一切サポートがない商品です。つまり売ったら終わり、あとは勝手にやってねという商品です。これでは初心者の人は、え、これってやり方合ってる？となっても Google で検索したところで答えが得られないので行動できなくなっちゃいますよね。なので質問できるグループで音声や動画で対応したりなど、顧客が前に進む段階でつまずく部分を助けてあげるのが大事です。こういったサポートをしっかりした結果、成果が出てお客様の人生が良くなればどうなりますか？そうです、いいレビューがもらえますよね。なのでその先めっちゃビジネスが簡単になります。口コミで商品が広まったりとか、お客様から紹介で商品が売れたりするようになります。こういった顧客満足度をアップさせることを考えてビジネスをしてきた結果、信頼が溜まってたっていうのも今回月収1900万円を達成できた要因の一つになっています。では1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやったこと3つ目なんですが、売る前に売れているファン化、これを徹底しました。売る前に売れてるってどういうこと？ファン化って何？と思ったかもしれません。じゃああなたはこの人たちどちらから商品を買いたいですか？1、初対面の名前も知らないおじさん、2、素性を知っていてすでに色々と教えてくれた信用できるおじさん、
ん、いやなんでおじさんやねんっていうツッコミはさておき、どう考えても二のおじさんですよね。だってよく知らないテレビショッピングよりもジャパネット高田から買いますよね。変なよく知らない中華メーカーのパソコンよりもアップルから MacBook 買いますよね。そうなんです、皆さん共通して信頼していること、ファンであることを条件に商品を選んでいます。実は MacBook とかよりもスペックが良くて値段が安いパソコンなんていくらでもあるのに、ファンはアップルから Mac を買うんですよね。だから個人でもファンをつけることが選ばれる秘訣になってくるわけです。そんなこと言っても自分なんかにファンがつくなんて考えられん、そう思ったかもしれません。そうですよね、まだ自分が発信も何もしてない状態だと実感なんて湧きませんよね。でもその気持ちは6年前の僕も同じでした。プロのミュージシャンを引退して会社員になり、ただのしがない月収20万円のサラリーマンでしたし、ビジネスのことなんて一切わからないド素人でした。そんな状態からどうやって情報発信して今の Twitter 15万フォロワーとか月収1900万円までいったのって思うかもですが、ただひたすらに意識し続けたことがあります。それは何だと思いますか？行動、人脈、まあそれも大事なんですけど、答えは無料で価値提供することです。これを徹底的に意識してきました。え、初心者の頃から価値提供とかどうやってやったのと思ったかもしれませんが、これって誰にでもできるんですね、やろうと思えば。これ当時の僕も初心者だったので誰にでも再現性があるんですが、本や教材で全体像を学び、その中で使えそうなノウハウとか初心者に分かりやすいようにまとめたりした情報を Twitter や YouTube で発信していました。え、そんなんでいいのと思ったかもですが、大丈夫なんです。その理由も話します。僕も発信初心者の頃は自分でも言葉の意味を理解しないまま発信したりしてたんですが、これが不思議で学んだことを自分でまとめることが復習になり、発信することがアウトプットになってたんですね。なので勝手に言葉の意味もそのノウハウの使い方もマスターし始めました。しかも自分が発信する情報でフォロワーも増えていったんですね。つまりファンが増えてるってことです。これ結構いいやり方だと思いません？なぜなら情報発信でファンも増えつつ自分の知識やスキルも増えていくという好循環が起きるからです。ここででも本に載ってるような情報で本当に価値提供できるのという疑問も湧きますよね。それが大丈夫な理由があります。何だと思いますか？答えは人それぞれステージがあるからです。僕みたいに6年間マーケティングを学んで実践している人もいれば実績ゼロの人もいらっしゃるわけです。ここで実績ゼロの人が欲しい情報って何ですか？そうです、初心者向けの情報ですよね。なのでそういう人はどういう本を読めばいいかもわからない方がいらっしゃるわけですから、本から得た情報でも喜ばれるんですね。なるほどな。でも具体的なファンの増やし方がわからないってなりますよね。なので教えていきますが、1点だけ注意があります。ここでフォロワー数を増やすために頑張るみたいな努力の方向音痴はしないでくださいね。え、フォロワー数って大事なんじゃないのって思うかもしれませんが、実はそんなことはないんです。もちろん数も権威性を得るためには重要な要素ですが、自分のお客さんにならないフォロワーを増やしても意味ないんですよね。例えばあなたがなんか生活を便利にしてくれるライフハックないかなと思い Twitter で情報収集をしてたとします。でいい感じに図解でまとめてくれたり、ライフハック100選とか濃い内容すごいめっちゃ有益やんと思ったらフォローしますよね。じゃあそのフォローした人が自動で売れるマーケティングノウハウみたいな教材を発売したらどうですか？買いますか？買いませんよね。このように自分の商品に興味がないフォロワーを全然関係ない発信で集めたとて売り上げには全く繋がらないんです。そういった意味でフォロワー数ってあんまり関係ないんですね。むしろたった1000フォロワーで安定して月収100万円稼いでる僕の受講生も結構いるぐらいです。数よりも質が大事なんです。だから間違ったやり方をしてしまった結果5万フォロワーいるのに月に10万円も稼げてないみたいな人は実は多い。だからこそあなたが初心者であろうがチャンスは転がりまくってます。でもここまで聞いてファン化が大事なのは分かったけど、何をしたらファンってできるのと思いますよね。なのでここも少し深掘りをしていきます。最初にちょっと質問なんですが、あなたが誰かのファンになる時ってどんな時ですか？例えば音楽のアーティストのファンになる時は歌声や歌い方が好きすぎたとか、演奏や曲調が好みにぶっ刺さったとか、たまたまライブで見て感動したみたいな感じじゃないですか。これ実はファンになる時ってそれぞれ心理的な共通点があるんですけど、何だと思いますか？答えは心が動かされているです。苦しい時に助けてくれた音楽ってずっと好きなままですよね。なんならアーティストから直接何かされたわけじゃないのに感謝までしちゃいませんか？そうなんです、どんなジャンルであろうが人がファンになる時は心が動かされる体験を必ずしています。この動画でも何度か体験に価値があると言いましたが、ファン化に関してもこれが本質です。いやでもさ、それはアーティストとか芸能人だからでしょと思う人もいると思います。確かに一般人には無理じゃないと思うかもですが、実は個人でもファンはできます。おそらく当てはまるものがあると思うんです。例えば居酒屋とかファミレスでもいいですけど、飲食店に行った時めちゃくちゃ気が利くとかめちゃくちゃ愛想がいい店員さんがいたら、この店員さんめっちゃいいなとか感動しません？で可愛い店員さんとかイケメン店員さんだったらちょっと好きになっちゃったりとかありますよね。その他にも困ってる人に声をかけて助けてあげたりしている青年とか見てかっこいいなとか尊敬するなとか思ったりしますよね。これも少しファンになっちゃってる証拠なんですよ。そんな感じで別にアーティストや芸能人でなくてもファンになる要素はたくさんある
るんです。じゃあ具体的に SNS で発信する場合どうすればいいのと思いますよね。なので説明していきますが、具体的には今から言うことをやっていくだけです。今回は Twitter でファン化していく場合のやり方を解説していきます。主に発信するのはこの3種類の内容です。1濃い情報まとめ系ツイート、2ストーリー系ツイート、3無料プレゼント企画の開催。これだけじゃ何もわからんってなりますよね。なのでこれも一つずつ深掘りしていきます。正直ここまでの内容を無料で発信してる人はかなり少ないと思うのでマジで活用してほしいので何回も復習してくださいね。まず一つ目の濃い情報まとめ系ツイートですが、保存して後から見直したいと思わせるような内容がおすすめです。16対9の比率の画像を4枚に分けて図解にした図解ツイートもすごくおすすめです。発信するジャンルは人それぞれなのでまずはそこをご自身で決めてもらってその後発信なのですが、これから始める初心者がターゲットなら本や教材から使えそうな情報を集めて発信する感じですね。例えばビジネス系だったら今日から使えるビジネス心理学10選とかでもいいですし、図解にするんだったらビジネスに使える心理学32選とかでめちゃくちゃ濃い内容にしてもいいと思います。図解ツイートの例ですがこんな感じです。完全保存版初心者が月10万稼ぐコツという内容でツイートしたらリツイート176、いいね数1584という数字になりました。他にもこんな感じのものやこういった感じでマーケティング・セールスに関するまとめ系図解はかなり伸びやすい傾向にあります。そんなに伸びるのはタツミンさんが15万人もフォロワーいるからでしょうと思いますよね。でもそんなことはないんです。ここデザイン株式会社の社長をやっている僕の彼女は普段のツイートは50いいねとかが返金ですが、このように劇的にセンスが良くなるデザインテクニック32選という図解を投稿すると286リツイート、1820いいねを獲得し、フォロワーも爆発的に増加、売り上げにもつながっています。このようにツイッターではブックマークして後で見返したいと思うような情報がまとまっているようなツイートが拡散される傾向にあります。でもさ、こんなの経験者しか作れなくね？デザイン知識わからないと無理だよと思いますよね。もちろん僕もデザイナーではないです。でも5年以上前の初心者の時から作れています。それはなぜだと思いますか？外注してるの？そうです、デザイナーさんに作ってもらってます。なので〇〇のテクニック32選みたいなタイトルと内容だけしっかりと自分で考えてそれを元に依頼しています。具体的には伸びている図解の方とかをモデルにする方がいいので、このツイートの図解みたいに作ってくださいとお願いするといいですね。でもデザイナーの知り合いとかいないんだけどという方も多いと思います。これは簡単で、実際にハイクオリティな図解を投稿されている方に紹介していただいたりとか、ココナラなどのクラウドソーシングサービスで探せばたくさんのデザイナーさんが出てきます。ポートフォリオといって制作実績なんかも見れますし、安心してお願いできるのでおすすめです。あとツイッターでちょっと検索すればデザイン力の高い方がたくさん出てくるので、そういった方にお願いするのもいいかなと思います。宝探しのような気持ちでできますよ。そうは言ってもアイデアはどこから持ってくればいいのと思う方もいらっしゃるかもしれませんが、これはめっちゃ簡単で本から引用すればいいんです。そもそも本って知識の宝庫だと思いません？別に紙媒体でなくても Kindle とかで本を数冊買っておけばネタには一生困りません。僕だったらビジネスに使える行動経済学とかならこちらのサクッとわかる行動経済学とかよく発信ネタで参考にさせていただいてますし、その他にも何十個も使えそうなネタをキュレーション、つまり集めてまとめてある本ってもう無限にあるんですね。なのでどんなに経験のない初心者の方でも本から集めてきた情報でこれは有益だと思ってもらえる図解は作れます。誰にでもやることをやるだけ、これならできそうじゃないですか。ぜひ今日明日以内には動き出してみてください。こういうのって思い立った時にやらないと絶対いつまで経ってもやらないので、一生そのままで止まってる人と一緒が嫌ならすぐに動く癖をつけましょう。続いて2のストーリー系ツイートですが、そもそもストーリー系ツイートって何って思いますよね。シンプルに自分のマイナスをさらけ出していく、そしてそんな自分でもこういう風に変われたんだよという勇気づける内容のツイートのことを言います。そうじゃなくてもシンプルにこんな過去がありましたみたいなツイートでもいいです。こんな感じで少し読み上げますが、稼ごうとするとよしやるぞ、あれなかなかうまくいかない、コツコツやるの飽きたな、自分には才能ないのかなというフェーズが必ずやってくる。ただここでやめるか結果が出すまでやりきるか、この分岐点を制した人だけが豊かになれる。僕も最初の3ヶ月は1円も稼げなかった、辛かった。このようなツイートをストーリー系ツイートと言うんですね。人は共感するとファンになります。発信してる人でも苦労してるんだ、失敗してるんだというのを知ると親近感が湧き距離が近くなるんですね。あなたもテレビを見ていて全く知らない素人さんが番組で出てきてそんな過去があったんだと感情が動いてしまった経験ないですか？そこからファンになっていくこともあったりしますよね。個人経営のお店とか取り扱ってる思うまい店とかまさにそうで、見てたらわかりますけど昔からの常連さんとかはお店のストーリーを知ってるからこそ長年通ってたりしますよね。そうでなくても番組に何度も出てきたりストーリーを辿ってると悲しい過去を乗り越えた結果今があるんだとか知るとファンになっちゃったりしません？なので同じく今まで経験してきた失敗経験こそガンガンさらけ出していきましょう。そして3つ目の無料プレゼント企画の開催なんですが、これだけを聞くとアマギフとか iTunes カードとか配らないといけないのとか思うかもしれません。実はそんなことをしてフォロワーを増やしても全く意味はありません。なぜだと思いますか？答えは
自分に興味があるのではなく、プレゼントが欲しいだけの薄いフォロワーが増えるからです。つまり数だけのフォロワーが集まり、商品は売れない、ただの無駄企画になっちゃいます。じゃあ何をプレゼントするのと思いますよね。ここで配るのはあなたの発信している情報で、フォロワーが喉から手が出るほど知りたい内容、これを話した長尺の動画だったり、電子書籍、他にも実践していく中で使えそうな情報のまとめスライドとか、こういうのをプレゼント企画で配ります。するとどうなると思いますか？受け取るのはあなたの商品に興味を持ってくれそうな見込み客だけですよね。目先の金に釣られた人じゃなく、濃いファンが集まってきます。そして無料コンテンツを受け取って学んだ時に、視聴者が内容が濃すぎるとか、ボリューム半端ないとか、感動したという感想が出るレベルのものだったらどうでしょうか。その人に学べば間違いないとファンになりますよね。そして商品まで購入したりすることもあると思います。そうなんです、オンラインマーケティングの場合、無料で有料級の価値提供をすることこそセンターピンになります。つまり一番やらないといけないことですね。なので僕が1月に1931万円という売り上げを労働なしで稼ぎ出した時も、この無料プレゼント企画を行いましたし、そこで1時間45分とかの動画を見てくださった方が価値を感じて商品を購入してくださったんですね。その動画もう見れないんですかと思われる方もいらっしゃると思うのですが、ご安心ください。この動画の最後にプレゼントの案内をしますので、そちらの案内に沿って受け取ってください。さて、ここまで紹介してきた Twitter でのファン化作業こそ、前回の動画でも言っていたプリプリローンチなんですね。そしてプレゼント企画がプリローンチになります。そして商品のオファーをすることがローンチですね。このローンチは発売という意味なので、その前の準備段階が大事ということは分かっていただけましたか。必ず発信してファンを作り、プレゼント企画でがっつりと心をつかめる動線を作りましょう。ここからはそんな動線を作れば、1日1時間以内の労働で商品が売れていく、寝てても稼げる仕組み作りを教えていきます。では1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやったこと、4つ目が寝てても稼げる仕組み作りです。ここまでで顧客ファーストの考えで全てを作り込んでいくこと、そして無料でも感動レベルの価値提供をしていくことの大切さが分かっていただけたかと思いますが、自分の力で稼いでいこうと思ったら、ここまでの考え方は最低限持ちながらやっていかないとダメなレベルです。ただ顧客サポートだけに追われていて、そこまで資金にも余裕がないとなると、本当にお客さんの成功だけを考えたサービスをやってる余裕がないと思うんですね。だって月収30万円で気持ちにも時間にも余裕がないけど、お客さんのためなら死ぬ気でサポートするって難しくないですか。なので僕がお勧めしたいのがこの寝てても稼げる仕組み作りです。時間とお金の余裕を先に手に入れましょうという提案です。そのためには自動化、つまりマーケティングの部分をしっかり作り込んでいかないとダメなんですね。でもマーケティングって言葉聞くだけで拒否反応出るという人もいますよね。僕も初心者の頃、マーケティング何それ美味しいのと思ってました。しかもなぜか世間的にはマーケティングっていろんな手を使って売れるようにすることだと思い込んでる人が多いんです。もしかしてあなたもそう思ってましたか。実はマーケティングの真の意味って、商品が勝手に売れていく状態を作ることです。つまりマーケティングこそが自動化の正体なんです。あの有名な経営学者のドラッカーさんも、マーケティングとはセールスを不要にすることと言っていますが、本当にその通りです。必死に商品の宣伝をしたり、 LINE に集客した人に無理やり押し売りをすることはマーケティングでも何でもありません。僕は実際に自社商品が自動で売れる仕組みをがっつり構築した結果、1日1時間も働かなくてもこのように毎日10万円から50万円売り上げが出ています。そんなのいきなりは無理だよと思いますよね。確かに1日でできるとか、そんな甘い話ではありません。何ヶ月もかけて仕組みを作りながら発信した結果、そんな生活が待っています。正直初心者から1年以内に月200万円が自動で入ってくるみたいな生活も夢じゃないんですね。え、マジ？と思ったかもですが、僕の受講生でも初心者から4ヶ月で商品作成からリリースまでやってのけて、初月324万円達成された方もいらっしゃいます。そこから毎月最低でも80万円は切らなくなったそうです。結局正しい努力をすれば報われるんですよね。なのでここから話すこともしっかり知識として身につけておいてください。さて、ではまず超簡単に売れるまでの流れを説明するとこんな感じです。これが売り上げを出すための4ステップなんですが、実は今までは2の集客から始まり、教育販売という3ステップで良かったんですね。ただ現代は個人の時代で、何を買うかよりも誰から買うかが大事になってます。なのでこのように1ファン化、2集客、3教育、4販売という4ステップが最新の売れる流れなんですね。でもそんな流れだけ言われてもよくわからんねんという欲張りさんもいらっしゃると思います。そんな方のために今日は初心者が流れに沿ってやるべき最強のロードマップをお教えします。僕がコンテンツ販売初心者の頃からやってる方法なので、再現性も高いです。しっかり聞いてくださいね。今から言うやり方があなたがコンテンツ販売を自動化する時の鉄板成功ルートになりますから。ではコンテンツ販売×自動化の鉄板成功ルートをお話しします。コンテンツを作るとか発信するとか、もうそういうのは説明したので省略していきます。まず常日頃から発信で、こんなプレゼント作ってますとか、こんな企画やりますみたいな告知でフォロワーをワクワクさせましょう。これを先ほど言いましたようにプリプリローンチと言いましたよね。そしてワクワク感を高めて無料プレゼント企画をやります。僕の場合で言うと、
Twitter の固定ツイートにあるこんなやつですね。これで LINE に見込み客を集客していきます。そしたら次に LINE へ登録してくれた人に直後にメルマガに登録してもらうんですね。え、別にそのまま LINE でプレゼント配ればよくないと思うかもですが、ここでメルマガに登録してもらうのにはある理由が、それも2つもあります。さて何だと思いますか？1つ目はスクリーニングといって、自分の商品を買ってほしくないお客さんを離脱させていく、いわば炎上リスクを回避する戦略のことですね。叩いてやろうみたいな目的だけで入ってくるアンチっていそうじゃないですか。けどここでちゃんとスクリーニングをすれば、そういう人って離脱してくれるんですね。なので変な人がお客さんにならないし、叩かれることもないってことです。2つ目はサンクコストをかけさせるです。人は時間やお金どちらでも投じた長さ大きさに応じて回収しなきゃという心理が生じます。なのでせっかく動画の存在見つけたし、 LINE まで登録して、わざわざメルマガまで登録したんだから、動画もちゃんと見ようとなるわけなんですね。こういった心理効果も使っています。話を戻しますが、 LINE からすぐにメルマガへ登録してもらったら、メルマガ登録のサンクスページを表示させ、そこで無料プレゼントを配ります。そしてその動画の中でセールし、見てくれた人で商品の必要性を感じた人が購入してくださるという流れです。ただしここで自動で売れるのは最大でも10万円とかの商品だと思ってください。50万円とかを自動で売るのはもうほぼ無理なので、その場合は動画の中でセミナー案内をして、セミナーでセールスしましょう。はい、こんな感じの動線を作ると、自分が集客さえしていれば勝手に毎日売り上げが上がるようになります。これなぜだと思いますか？答えは、自分が営業しなくても勝手にプレゼンして売ってくれる優秀な営業マンをネット上に作ってるからなんですね。そうです、この販売動線を作ることで、あなたが SNS で集客のために情報発信をしているだけで商品が勝手に売れていきます。これが自動化でありマーケティングなんです。こんなの本当にできるの？と思うかもしれませんが、僕は昔の誰もノウハウを教えてくれない時代にこのやり方を実践し、4年ほど前から実際に1日1時間労働の生活になっています。ただもちろんこのような動線を一から構築するときは毎日16時間とか働いてますけどね。ここまで聞いてみて、あー自動で売れるって大体こういうことねというのは分かってもらえたかなと思います。ここで僕が月収1900万円を達成するために一番大事だったな、これをやらないとこんな売り上げは出なかったなということをお伝えします。なかなか濃くて長いなと思ってますか？もうちょっと聞いてください。ここからが超大事です。さて、1日1時間労働で月収1900万円稼ぐまでにやったこと5つ目なんですが、制約率を追うよりも集客数を増やすです。これが今回大きい売り上げを達成できた一番の要因だったなと感じています。え、集客数よりも制約率高くした方が売り上げ上がるんじゃないと思うかもしれません。確かに僕の以前の販売動線は集客してから文章で教育して売るというものだったんですが、その時は制約率 2-3% だったのが、先ほど紹介した鉄板成功ルートに変えてから制約率が2倍以上になりました。教育を動画に変えるだけで8から10% まで上がったんですね。つまりもともと100人中 2-3 人買ってくれる状態から100人中8から10人買ってくれるようになりました。例えばこれ商品価格が100万だったとしたら、かなりの違いになると思いません？300万円売れてたのが最大1000万まで上がるってことなんですよね。これすごいことなんですね。じゃあ制約率さえ上げればいいじゃんと思いますよね。僕も以前は同じことを思ってました。確かに制約率を高めたら売り上げは上がります。でも実は問題点があります。それは何だと思いますか？答えは不確定要素が多いです。例えば LP 販売ページの決済ボタンの色を変えたらとか、キャッチコピーを変えたらとか、そういった細かい改善って必ずしも数字が良くなるとは限らないんですよ。じゃあこれはなぜだと思いますか？これもさっき言った不確定要素が絡んでくるからです。なんか最近売れないなと思ってた時、 LP が悪いのかもと思ってたとしますよね。でも実はたまたまページを閲覧した方が商品を買うつもりがない方ばっかりだったとか、買いたかったけどお財布事情が苦しかった、そんな方ばっかりだったみたいな日が続いていただけだったらどうですか？そこで決済ボタンの色を変えたりキャッチコピーを変えるのは果たしていい判断だと思いますか？普通にちょっと考えたら違うって分かりますよね。むしろ売れてたものがさらに売れなくなる悪循環に陥る場合があるわけです。なのでこういった細かい改善をたった数日の売り上げとかを見て行うのはもう悪手なんです。だからこの完全にはコントロールできない制約率の部分を改善しようとするよりも、集客数を増やす方が確実に売上額は上がるわけですし、買うはずだった顧客も取りこぼさずに済むわけですね。分かりやすく言えば、購入意欲のある人を取りこぼさないようにするための施策をしようということです。だからこの制約率よりも集客数を追った方がいいよという答えになるわけです。なるほどと思いましたか？正直僕が今まで平均売上200万円とかだったのに、今回1ヶ月で1900万円という売上を達成できた一番の理由が、今までの集客数と比べ物にならない人数を集客できたからだと思っています。実際僕が無料コンテンツを配布する前後の集客数をお見せしますね。それぞれ1ヶ月間の数字です。ちょっと集中して見てみてくださいね。こちらが以前の数字なんですが、2022年12月の集客数です。青い枠を見てくださるとわかるのですが、1ヶ月で994人 LINE に集客できていました。これで制約率が 3% とかなので、だいたい毎月30から33個商品が売れてたこと
ことになります。そしてこちらが無料コンテンツ配布開始後の集客数ですね。2023年1月1931万円売り上げた時の集客数が赤い枠なのですが、2684人 LINE に登録してくださってるんですね。で販売動線も整えたので制約率が8から10%どころじゃないですね、370個売れたので 13% とかですね。このように集客数を増やせば圧倒的に売り上げも増えるということはわかると思います。200万円から1900万円ですからね。いや制約率もおかしいぐらい上がってるやんと思いますよね。僕も今見て思いました。3倍以上になってるんですよね。ただ平均売上200万円だった時から制約率が3倍になったとしても600万円、かなり貢献はしてますが、集客数を圧倒的に増やした結果1900万円という数字になってるので、集客の効果がもっとでかいというのはよく分かってもらえたと思います。今後これだけ集客できたプレゼント企画のやり方やコツもこのチャンネルで解説していこうと思いますが、知りたくないですか？そんな動画もアップしていきますので、見逃したくない方は今のうちにチャンネル登録もしておいてくださいね。さてここまで見ていただいてたら、僕がどのようなことに気をつけた結果月収1900万円という数字を達成できたのか理解していただけたと思います。簡単に説明し直すと、僕が1日1時間の労働で1900万円稼ぐまでにやった5つのことは 100% 成功させる逆算式計画術をやって、顧客満足度マックスの商品作りをして、売る前に売れているファン化をして、寝てても稼げる仕組みを作って、制約率よりも集客数の向上を狙ったという感じなんですね。しかも利益率 90% 以上なので、僕の利益としても1700万円以上になります。やばいですよね。これがコンテンツ販売の威力です。そして僕が教えているのは、そんなコンテンツ販売を仕組み化して1日1時間労働で売れ続ける仕組みを作る方法、つまり最新版コンテンツ販売×自動化なわけですが、もっと具体的な内容が知りたいとか、詳しく知ったら自分でもできそうとか、コンテンツ販売のことをもっと知りたい、あなたはそう思ってくれてるかもしれません。そんなかゆいところまで全て解説している特大ボリュームのコンテンツを今回無料プレゼントします。今回配布する1時間45分の動画と55,500文字、147ページの電子書籍、その他合計7個の限定コンテンツは、この動画で解説した月収1900万円稼ぐまでにあったことをさらにさらに深掘りした超有料級の内容です。ぜひ制作期間半年、100万円以上かけて制作した合計7つの特典を動画下の概要欄に貼ってあるリンクから受け取ってください。無料コンテンツの内容なのですが、僕自身が撮影当時1日1時間労働、従業員ゼロのたった一人で5年で売上 4.1億、利益 3.6 億を達成、そして2023年1月に月収1900万円を達成した方法を解説する動画時間1時間45分の最先端のマーケティング最新版コンテンツ販売×自動化プレミアム動画1本、55,500文字、147ページでお送りするコンテンツ販売の本質徹底解説電子書籍、この2つを無料プレゼントします。このプレミアム動画では売れてるマーケターだけが実践しており、僕自身も5年で売上4億を達成した2023年最新版コンテンツ販売×自動化の本質、 4.1 億売上 3.6 億利益の利益率 90% を達成した儲かるビジネスの4原則とは、10万円だった売上が1000万円に伸びる商品価格の最適解、買わせてくださいと言われるファン化のコツ、フォロワー100人でも500人以上集客、最も効率的な無料プレゼント企画とは、3日間で4000個売れた究極の販売戦略の裏側、初心者でも 100% 自分の商品を作れる方法、日本人の 1% も知らない最新のセールスパネル、客単価1000万も当たり前、人が惜しまずにお金を出すビッグ4ジャンル、5万円の商品が100万円で売れる価格相場の破壊、1日たった1時間の作業で毎日10万円から40万円勝手に売れる最新版コンテンツ販売かける自動化、極限まで効率化した経験知識ゼロの初心者から年収1億を当たり前のように稼げるようになる再現性 100% の完全成功ロードマップ、これらを1時間以上の動画1本で完全解説しています。こちらの電子書籍では最新のコンテンツ販売の本質、結果を出すための超具体的な流れを55,500文字、147ページで本1冊に凝縮しました。またそれだけでなく、動画時間1時間20分、明日から月収100万円を狙えるようになる速攻性抜群本質ウェブセミナー、動画時間53分、永続的に稼ぎ続ける人材になれる超基礎講座、動画時間37分、時給が無限になる世界、あなたを連れていく自動化の基礎、動画時間45分、僕が宝島社から出版しているストレスポジティブ企業術という書籍の購入者限定配布コンテンツ、自動で売れるヤバい仕組み作りマニュアル、全7話45分、自動で売れる仕組みが学べる音声コンテンツ、ビジネス自動化オーディオブック、6個の音声&動画プラス電子書籍1冊、合計時間6時間、文字数で言うと30万文字以上の爆発的な内容のコンテンツを全てまとめて配布、欲しい方は概要欄のリンクから無料で配布しているので受け取ってほしいのですが、ただしこれらの特典全ては期間限定配布で、予告なしに突然受け取りリンクを削除しますので、全て受け取れずに公開することになるのが嫌だったら今すぐ受け取っておいてください。今日見ていただいた動画めちゃくちゃ気合を入れて作りました。ここまでしっかり見てくださる方ってもう 3% とかそれぐらいだと思っています。このプレゼント案内もここまで見てないと知ることもありません。こんなチャンスを手にしているのもあなたがここまでしっかり勉強しようとしたからです。本当に素晴らしいです。僕も初心者の頃、知識ゼロから死に物狂い
人で学び、行動し、失敗してきました。だからこそ、ここまで皆さんに教えることができていますし、実際今の喜びって、お金が稼げたとかよりも、受講生とか、こうやって動画を見てくださってる方に、タツビーさんめっちゃくちゃ勉強になりましたと喜んでもらえることなんですよ。だから頑張れています。ありがとうございます。これからも今日みたいな濃い動画をアップしていくので、ぜひ勉強するだけじゃなく実践して結果を報告してくださると嬉しいです。そんな次回以降の濃い動画をこれからも見逃したくない方は、今のうちにチャンネル登録とベルマークのクリックもしておいてもらえればと思います。ということで、今回も最後まで見てくださって本当にありがとうございました。動画にいいね、そしてコメント欄に感想や内容のアウトプットなどをガンガンしていただければと思います。動画って見るだけでなく文章でアウトプットすると記憶に定着しやすいですよ。それではまた次回の動画でお会いしましょう。タツミンでした。